宮古市や山田町で熊による被害が相次いでいます。同じ場所に何度も現れる傾向があることから、警察や自治体が警戒しています。こちらが襲われた、そうです、その中の方、今週月曜日の午後9時ごろ、宮古市板谷の佐々木津恵子さんの自宅脇の鶏小屋に熊が現れ、飼っていた鶏6羽が襲われました。すごい音だったもの、すごい音、どんな感じの音だったんですか。なんていうか、本当熊がやってるね、カタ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 、すごい音でした。30分ぐらい、もうね、ここが羽だらけで、一羽だけ。小屋の周辺には熊のものとみられる足跡が複数残っていました。佐々木さんによりますと、この日熊は再び小屋を訪れ、壁などが剥がされたということです。現場は山あいの住宅地で、近くには学校や公園もありますが、周辺では今月に入り熊が頻繁に目撃されています。本当におっかなかったです。で、2回とも来るんだもん。同様の被害は山田町でも。同じ場所に1日に3度も熊が現れました。熊はこちらで鳥を見ていたということです。山田町船越の佐々木栄太郎さんの自宅では、今日午前4時半過ぎから正午までの間に、敷地内にあるシャモの小屋に熊が3度にわたって現れ、合わせて4羽が襲われました。町では爆竹を使って追い払ったほか、地元の猟友会と罠2台を仕掛けました。県のまとめによりますと、先月末までに県内での熊の目撃情報は149件寄せられていて、今月2日には八幡平市で山菜採りの男性が熊に襲われ軽傷を負いました。県や警察は熊の餌となる生ゴミやぬかなどを家の外に出しておかないことや、熊が家に入ってこないよう戸締まりをしっかりすることなど注意を呼びかけています。